フィーチャーマッチは鈴池文康選手スニーク賞対萩森各選手逆説オースという、試合になっております。さあこちらの逆説オースなんですが、はい、こちらはいわゆる逆説的な結果を利用したストームとオースのハイブリッドということでしょうか。そうですね、うん、はい、ドルイドの誓いによる、まあ、コンボという、まあ、2枚コンボのようなものも狙いつつ逆説的な結果でも攻められるというような感じでしょうかね、はい、そういう形でいきますね、うん、さあ対するは鈴池選手の、スニーク賞です。さあ試合の方というふうに始まっていますが、まずはこれはオースがあるのか。さあ遠くを出しつつ、あ、デモニックチューターですね。コールというと、そうですね、多分これでオースを持ってくるかな。なるほど、何を持ってきたんだ。さあ2マナで好きなカードを持ってこれるというね、シンプルながら非常に強力なこのデモニックチューター。ハンドがアンリコぐらいしかちょっと見えないですが、そうですね、一番森があるかな。あ、このターンは持ってきたカードそのままで返しましたね。多分何かキーカードを持ってきているんだと思うんですが、うん、さあ対する鈴池選手ですが、やっぱりそうですね、オースですね。あ、オース持ってきた、はい、この近畿の果樹園ですね、この土地から生まれる、クリーチャートークンですね、こちらでオースの近い、はい、ドレードの近いですね、はい、を無理やり誘発させてしまおうというのがオース的ですね。鈴池さんの方はショーテル2枚は見えますが、なるほど。さあボックスからここでのタイム、これはどうなんでしょうね。まあ、あれですね、見た感じショーテルで出すカードがなさそうなんで、ここで森を置いてドルイドの近 いです、ね、はい、うん、ここには呪文貫きですね。あ、アンリコですね、はい、がここでパワーナインアンセストラルリコール3枚引いて、ああここに精神的つまずき、ね、引いてますね。求めていたものがバシッと刺さる、はい、さあこれが通ってしまった。白とタイブレーク、ショートルには定合ですかね。さあここで通ってしまった、遅いですね、遅かった。さあここで萩森選手にターンが当たるか、それともここでタイブレークですかね。タイブレーク打っちゃうと、もう定合からか、うん、なるほど、はい、アンリコが見えましたね。これは即座に下に送る、エムラクールを引いてはきましたが、マナがちょっと足りないですね。さあここでドルイドの誓いの効果が誘発して、さあグリセルブランド降臨と。さあこれどうでしょう。これエムラクールであればあれなんですが、まあデッキには多分グリセルのみですんで、なるほど、あとはここでセブンドローして守りを固めるもよし、うん、無理やり決めに行ってしまってもいい状況だと思いますね。なるほど、まずは7枚ドローでタイムウォークも引いてますね。さらには、うん、まあ、トレイリアのアカデミーもあり、はい、逆説的な結果もあるということで、まあ、準備はかなり万端ですかね。そうですね、もう、あ、ただライフが8なんで、なるほど、ミルがもう、うん、持ってないと引けないですかね。あ、なるほど、うん、あ、アカデミーから、はい、しっかりワンドローを抜けてからですね。なるほど、なるほど。さあここで逆説的な結果、5枚ドロー、多分さすがにダメですね。ここにはフォースビルが飛んできますが、よし、これで、うん、計5マナ、はい、もう1回逆説ですかね。持っ
握ってそうですね。ああ打ちましたね、はい、そこで一気に押すまで戻してですね、うん、ここでああちゃんとビル引きましたね、うん、そしてモックスとマナクリプト魔力の猛暑ですね、これらを再展開していくと、はい、そうですね、クソファールも引いている、うん、ただ天ドリルは確か入れてないと思うので、うん、なるほど、このままストームでっていう形ではなさそうですね。なるほど、ここで決めるのはやはりこのタイムバルトと通電式キーですかね。そうですね、はい、ボルトキーでもう固めてしまおうっていう狙いなんだと思いますが、うん、ただちょっとですね、先ほどあのマナバールとか墓地に押す起動時にちょっと落ちたような気がしますね。これどう、あ、どうするんですかね。このメモリーズジャーニー、記憶の旅でなんとかするのかな、もしかして。あ、そうですね、メモリーズジャーニーですね。なるほど、はい、一応これで戻すのは可能なんですが、さあさらに、また引きに行きそうですね、はい、ここで再度逆説的な結果。あれですね、ヨグミセルで一気に墓地から引き返すっていうのもできるんで、る意外とまだまだ勝ち手段は多いとですね。さあ溢れんばかりの手札ですが、さあここから一気にもうまあこれだけ手札があればやりたい放題で終わりそうですが、デッキのような厚さの手札ですが、まずは渦巻く知識、まだ用語のスイルが引けてないかな、うんですね、ここは吸血の教授者が見えているんですが、これまだ使わないのは何か理由があるんですかね。ライフが純粋に足りてない8なんで、なるほどなるほど、強制者打っちゃうともうグリセルで持ってこれないんで、うん、まあ、あとはハンドのドローが、まあ、あるとは思うんで、あ、まあ、コマあれば大丈夫ですね。なるほど、なるべくライフはもうこれ以上減らさないように動いているということですね。そうですね、多分、うん、さあここでブラックロータス、もう一回穴を増やして、あ、はい、これで、うん、さあここで止められそうですね、うん、さあここで止められたのがヨーグモスの意志というカードですね。非常に強力な墓地すべてが手札になると言ってしまうカードですねむちゃくちゃですね、これはもう。でもここでデモ中が通るということは、カウンターも鈴木さん、うん、多分、さあここで持ってくるのが当然マナパウルと、そしてこれの相棒といえばおそらく先ほど持ってきたであろう、これで、はい、無限ターンが完成ですね、はい、そこでゲームセット。さあ1本目は萩森各選手が勝利となりました。非常にヴィンテージらしいというゲームでしたね。一方的になってしまうとこうなってしまうっていう典型的な、うん、余すことなくちょっとヴィンテージの強力カードが見れた試合ではありましたが、はい、さあここからサイドボードに入ってくるんですが、はい、まあ、やはりヴィンテージ他のフォーマットとかなり違う、まあ、ところかなり多いと思うんですけれども、ヴィンテージにおけるサイドボード後の、まあ、あの対戦というのはどういった感じになることが多いんですかね。やはり強烈な対策カードとか積まれていくことでしょうか。そうですね、結
ハマるカードっていうのは多いんですけど、うん、萩森さんの場合は一応ハイブリッドなんで、なるほどなるほど、サイドボードをどれだけ取れ、まあ鈴木さん側がどれだけ取れるかっていうのが、うん、なかなか難しいところだと思うんですよね。やっぱりこのオースデッキの部分に効くものとこのストーム部分に効くものっていうのはちょっと違うんですかね、やはり。そうですね、うん、まあ、ただ萩森さん側も多分オースがを封じてくるのは予想はしているはずですんで、うん、まあ、サイドボードカーンとか別の勝ち手段っていうのは一応用意はしてますね、うん、やはり予選ラウンドでも萩森さんちょっと見てたんですが、うん、その際1ターン目にカーンを出してそのままトークントークンで、なるほど、逆説でカーンを戻してまたトークン出し直すっていう、なるほど、なかなかひどい動きをしてたんで確かにこのトークンですが、まあ、スタンダードだとそこまでアーティファクトは並ぶことは少ないんですが、ヴィンテージだと当然、はい、かなり大きくなってくるってわけですよね。そうですね、特に逆説は軽量アーティファクト大量に積んでますんで、うん、単純にパワー5、6っていうのが当たり前に出てしまってそのままっていう形でもよくあります。なるほど萩森さんのサイドボードにあるこのギセラなんですが、これはどういった意図で、はい、これはあれですね、あの MUD に対してのホコバリスタ、あれはダメージ半減して切り捨てになるんで、ホコバリスタでいくら打ってもクリーチャーが落ちないっていう、無効化されるんですね、はい、あ、これもヴィンテージならではのサイドボードですね。なるほど、であと単純にこれギセラダメージ2倍にして殴れるっていうのもあるんで、うん、まあ、打点としても優秀ですね。なるほど、いろんなこと考えるもんですね、うん、なるほど、確かに無効化されてしまうんですね、はい、今出てるのはこの歩行バリスタですね。ちょっとこの試合のプレイヤーのデッキには入っていないんですが、はい、こちらもかなり最新カードとしてはヴィンテージ環境をかなり変えてしまった1枚ですかね。かなり影響ありましたね、うん、出た当時こんなに強いの出していいのってやはりヴィンテージのアーティファクトデッキを支えているのがあのやはり見知らずワークショップですよね。そうですね、うん、あのカードなくして MUD 成立しないんで、はい、ちょっと画像出せますかね。すごい強力なこちらですね3マナを使えるといきなり3マナの無色のマナが加わる。そうですね、うん、このカードのおかげで4マナのアーティファクトが実質感覚的に2マナぐらいのカードっていう感覚になるんで、うん、もうちょっとね、トレミさん思わず見た瞬間笑ってしまうという改めて見ると、はい、なんでこんなこと書いてあるんだろうと、書いてあること相当おかしいですさあ準々決勝2本目がスタートです。あ、ラットムーンがありますね、うん、なるほど。しかし萩森選手は揃ってはいますかね、ま、これはカウンターされなければ終わり、どうですかね。プラットムーンが間に合えば確かにこの近畿の果樹園の能力がなくなりますが、はい、がただ先に置けなさそうな感じなんですよね。なるほど、そこでまあ放送ビルないしカウンターが構えられないとかなり厳しいということですね、はい、うん、萩森さん側がいわゆる天候っぽいような、なるほどオース果樹園、あ、ここはあ、まあ、うん、3枚引きに行きますね。そうですね、あとはモックスとヨークモスの石も見えますね。これはかなり、うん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 、あ、これはブラックロータスもありますね、これ強いですね、これは、うん、しかしドローはないが、まあ次のターンですかね。そうですね、ターンが帰れば、うん、サイポスデッキ選手はこれに対して1ターン目からのアンセストラリコールで手札を補充しています。ただカウンターが引けてなさそうなんですよね、うん、ブラックロータスも置いてあとドリドチが通ってしまったこれはまずいですねさあここで近畿の果樹園能力によって強制的に
トークンが置かれます。おっと間に合ったか、ここで墓掘り乗り、が出ました。これで一応オスが止まるんですが、なんとか間に合っています。逆説が、しかしここで逆説で結果しっかり引いている。そうですね、これでただあ逆説いきますね、うん、あただパイルをしっかり持ってましたね。これはカウンター、はい、がしかし、これはかなり鈴池選手、そうですね、ただブラッドムーンが腫れてもちょっと自分も辛そうですよね。そうですね、青が潰れてしまうのと、相手に一応もうロータスがあるんで、1回であれば色マナがフリーで使えるんで、どうなるんですかね。サファイアを引いてますね。これで青マナが一応確保できるんで、ここでタイムウォーク、追加ターンを得ていく、はい、こうなると果樹園のトークン2体がゲームを決めかねない状況になりますね。さあここで時を超えた探索、はい、これも強烈なカードですが、さあここは鈴木選手欲しいのは何かな、帝王と何かもう1枚取ったんですが、あ檻の2枚目かな、さあちょっとドルイドの誓いが封じられている状態の萩森選手ですが、そうですね、こうなるとちょっとさらにマナクリプトでダメージも今食らってしまったかな。コマがだと鳥谷ヨグモスの意思はあるんですが、ちょっとまだ仕掛けられないといった状態、唱えられないんですね。なるほど、深掘りの檻で、あそうですね、はい、ヨグモスの意思を使っても唱えられない。そうです、これは鈴池選手かなり有利か。こうなるとうん、萩森さんの方にはあるカードはあーネイチャーズクライムはありますけど、ただ2枚貼られているのを考えるとちょっと、うんうん、さあここで意を決してブラドムですね、うん、おしかしこれは逆説的な結果が見えましたが、うん、サファイアも見えたんで一応これで青マナも使えるようになりそうですけど、すね、ただここはあこれスダッシーですね。おあギセラがスダッシー6マナ、さあ、ね、先ほどサイドボンチモッカド萩森さんよく、うんコースで持って出てくるはずのクリーチャー素出しをなるんでするんですね。しますね。グリセルブランドも素出しできるっていうことをしてるぐらいですんで、今回も炸裂したと。素出はさすがに読んでますね。さあ先ほどサイドボード注目カードでも挙げられていたこのギセラですが、ギセラね久しぶりに出てくるんでカードを忘れてる方もいらっしゃるんでカードが出るかな、これ、ね、しかしここでダマシュチスニークですね、うん、これで一応
まあ、あとはスニークショー、スニークから出てくるクリーチャーが引ければ、うん、さしかしギセラで確か 自身のダメージも倍になるんですね。10点なんですよね。強い。あとあれですね、トークンが殴ってももうダメージを与えないという。なるほど。これはかなり萩森選手有利なように思われますが、まさかの素足で、さあここで駒を起動して特殊ワイヤーから一応逆説を打てる状況にしてですね、そこで10点。うん、まあ、逆説いきそうですが、うん、まあ、これは多分パイロを持っていそうですので、まあ通さないですね、うん、これで引けませんでしたね。土地でしたね。なるほど、はい、ここで引けないとまあ、ギセラで次返しで殴って終わりになります。あ、ここで鈴池選手が投了と、というわけで、準々決勝フィーチャーマッチの勝者は萩森鶴選手でした。おめでとうございます。いや、まさにギセラ炸裂といった感じでしたね。まさかの素出し。そうですね、入れてくるかどうかちょっと怪しいところでしたけど、うん、